テレ朝動画。ちょっとうわー、そんな勢いでフルーツポンチ食べるって見たことありませんね。もつ鍋サラダ。おはようございます。お疲れ様です。今日はどういった趣旨で、はい、今日は大真面目、はい、今日はですね、はい、我が新日本人にありますブシロードクラブ、はい、ブシロードクラブからオリンピックを目指しております、山口武選手、今日来てもらってるんですけど、はい、どうもこんにちは、はいはい、で、まあ、彼のですね、戦術といいますか、そうですね、まあ、自分の経験も生かしまして、それと何かですね、思いっきり何かできるようなことがあればですね、いい結果出ると思うんで、そういうものが、何か、伝わればと思いまして、つまりどういうことですか。つまり一緒に練習するってこと。つまりというと、ああ、はい、要はね、よろしくお願いします、はい、今日本レスリング界は一大危機なんですよ、はい、この間の世界選手権で誰もあのオリンピックの出場資格を取れなかった、はい、そんな中で立ち上がったのが我らが中西丸さん、ブシロードクラブ1号選手が山口武史ですけれど、はい、そのブシロードクラブの前身闘魂クラブから今から23年前ですね、バルセロナオリンピックに資格を取って出場したのが、はい、何を隠そう、この中西さんですよ。お、隠しないですけどね、普段と違って、中西さんにはそういういつも面白い中西さんだけじゃなく、こういうすごい一面を持ってる中西さんが、ね、日本レスリング界の危機に立ち上がってくれて、我がブシロードクラブから何としてもオリンピックを出場させようってことで、ありがたいアドバイスなんで、お言葉をね、今日は山口にいただけるということなんで、やってきた次第です。なるほど、はい、分かっていただけましたか。永田がしゃべった説明うまいでしょ。さすが永田監督。当時、はい、中西さんってすごかったんですか。いや、すごかったですね、世界選手権では資格取れなかったんですけど、はい、アジア選手権で3位になったんですよ、はい、ですけど、実はブロック決勝があって、本当は中西さん勝ってたんですよ、はい、それこそ今カジマの、ね、クソ力じゃないですけど、相手に入ってきたタックルを後ろに巴投げのようにぶん投げて、はいはい、5点取って、で結局ね、中西さん勝ったんですけど、その5点が相手のからの猛抗議で無効にされちゃって、へ、まあ、地元開催地のイランの選手だったんですけど、とんでもない選手にね、太田明さんが、はい、ソウルで逆転したような、はいはい、あれをやったら中西さんとんでもないだけやっちゃって、すごいもう歓声が、で決勝までってもうその時点で資格取ったかと思われたんですけど、まあ、結局覆って、ブロック2位で3位決定戦やって、そこでもちゃんと勝って、すごかったです、本当に。とにかくソテツ前強いやつから一瞬幻の勝利を得たんです。ただ猛抗議で覆っちゃったんですけど、そんな歴史があったんです。歴史っていうか、いや、あったんだ、すごい歴史があったんですよ、ね、いやいや、すごい、ね、今どんな状況なんですか、そのオリンピック。そうですね、12月の21、22、23日に、天皇杯全日本選手権が開催されます。でそこで、まあ、優勝した選手はですね、3月に行われるアジア体育予選、そして二次予選の世界予選である、4月にですね、世界予選が開催されまして、でもう一回5月に最後、世界の二次予選が、開催されます。そのうちの、アジアだと2位以内、世界の一次予選は3位以内、最後の最終トライアルは2位以内ですね、に入ったら、その出場権が与えられます、はいはい、それはどうなんですか、その、はい、可能性というか、なんていうか、チャンスは十分ありますよ。そうなんです。全日本選手権は負けなしですから、国内では間違いなく山内が勝ちます、ただ世界ですよね、世界に向けてその一つの壁をぶち破めるための今日は非常に我々にとっての大きな企画なので、はい、
中西ランドで披露されてるね、はい、中西さんの一面とはまた別の違ったかっこよくたくましい一面が見れると思いますので、今日は今日マジモードで、マジモードです。あ、本当ですか。こんだけ中西ランドで僕を卑屈にさせる名前はでちょっと一声掛け声かけていきましょう。はい、ちょっと、有意義な時間を過ごしましょうよっしゃ、はい、ちょっともう俺が小さい先輩、あのなんか頼みますよ先輩なんかあのオリンピック目指すぞ的ななんかこのなんかないですか。うわよし、オリンピック目指してやるぞ、くすぞ、よし、おいこういうのは慣れてるの分かってるよ。これで固めて、まあ再利用な感じでバッと下げる、はい、あ、ちゅうか、もうこの時に、まあ俺はもう固めてこう、はい、こう、はい、まあこれでもね、これで、はい、で、これで、はい、あー、これで固めます。バッて、伸びたら、ダブッて、そしたら、まあ、これでもね、やりやすい。来たと思う、取ったと思う、うん、でよっぽどきっちり決めてやんなきゃいけない。それにやったら落とし、まあ、いっぺん落としてかぶってすぐ変わるよこれ、はい、あの相手の懐をかぶってきて相手の懐を入るのと、うん、それともうこのままで投げられるから、うん、体の軸で投げられるから、だからそんなにあの力の差、あ、やっぱ強く相手のが、特に腕っぷしでガッチッと自然になってくるから、それとバンでかかるから、こうやってやってます。ここでやってて、うんうん、色がっちり取ってくるけど、うん、がっちり取ってるからこそ綺麗に、うん、バンと投げられるんで、これは次取れる、でもなんか綺麗に投げてる感じだね、やっぱり。それ今のなん、はい、得意だったとかそういうあれなんですか。いや、あの、ちょっとやっぱ首を怪我しちゃったんで、うん、今までそんなタックルばっかりやってんけど、うん、あの練習の中で後輩とかでやるときにこういうのでやったらどんどんかかったから、うん、昔このようなしてたんですけど、うん、たまあ何かあったら使おうと思ったけどなかなか機会なくて。でも山内のその組み手と差し手とか足払いとかこう取る投げとかうまく組み合わせることができるね、この技を面白い入れることでかかんなくてもなんかかかそれがプレッシャーになるみたいな。中西さん、これじゃあなんて名前ですか。はい、なんて名前、名前それだから見てる人これ出ないなんか中西どんでん返しで、ね、長い名前だな、長いな長いな、やばいやばい。グラウンドで今こうなってグラウンドでこうやってて、はい、まあちょっとこういう風にさこっち取りにくるやろ、はい、こう首取れる感じ。これもう負けてて、うん、負けててもうあれだけどその時だけ違う、はい、こう取れたらそう、ほんであと首で、あ、その時に、はい、なんかいいっすか、ちょっと、はい、いきますか、うん、もう本当は、本当は怖いから、はい、二の腕に、二の腕に使って、硬いからね、お互い硬いから相撲、スタンドの時とグラブ一つずつ、いやこれもう本当負けてどうしようもないで、これ使えばホールしちゃえばホールできるから、はい、思いっきりやった方がいいと思う、はい、もう思いっきりあの自分のペースはしっかりするけど、もうこれであれやったら終わりやねんから、うん、そういう気持ちで思いっきりやった方がいいと思うから、大技でも何でも、はい、やっぱ世界で資格を取ってオリンピックに行ったね、偉大な先駆者ですから、少しでも何か吸収してね、はい、本戦に向かって頑張ってもらえればと、はい。
大体こういう感じで、はい、不器用な僕ですけど、まあまあこんなもんもできたらいいなと、はいはい、どうですか、はい、今ちょっといろいろ、いやいや、そんな一戦級のね、全日本チャンピオンと練習するようなのないから、プレッシャーが結構ね、あるから、取ってる時とかさばきも早いし、うん、すごいハイレベルの戦いの中で揉まれてるっていうのよくわかります。ぜひオリンピックに行って、大暴れしてほしいです。はい、うん、はい、ありがとうございます。そう、これ3人でしょ、3人で3人でも3人でしょ、ね、3人でこれでしょ、やっぱり吹き込みました。みかんをまとめて口に戻っていきます。一気に加速してきました。